いやー、皆さんこんにちは。竹シューバー竹寺エンドベです。いやー、でもほんとね、気持ちのいい天気ですよ。晴れ渡ってね、向こうでちょっとトンビも鳴いて、なかなかいい天気なんですが、ちょっと向こうに竹が見えておりますよ。これがね、この川べりに植えられた、護岸竹として植えられてる竹なんですよ。けどですね、実はこの川には普通のああいう竹じゃなくてですね、高麗竹といってですね、株たちのものすごく立派な竹があるからです。あっちですのでちょっと見てみたいと思います。実はですね、ここにこう本当にこう見上げるような大きい高麗竹があったからですよ。それがね、根こそぎ切られてます。多分ですね、これ護岸工事かなんかするために切ったと思うんですけどね。いやー、びっくりしました。全部切られてるやけど、どうです皆さん、蓬莱竹の生え方というのがようわかるでしょ。普通の竹やったらですね、こう間隔を空けて生えるのが、こういったこの株立ちの蓬莱竹という竹はこれだけぎっしりと根が詰まってこんなに密集して生えていくんですよ。すごいでしょ。いやー、それをねこうやって切ってしまうと、ほんでね、一度前に90年経った蓬莱竹の株っていう写真見たことあるんですけど、これよりもうちょっと細かったんですよ。おそらくですね、これだけの大きなこれ株になるには100年ぐらい経ってるんじゃないかと思います。ちょっと下にね降りてみたいと思います。これね、これ見てください。この大きさ分かります？これ見上げるば大きいもんね。これ見てください。ここ一本の竹からこう生えていってですよ。これ多分密集しとってまっすぐ生えれないんで、くき曲がってこんなんですよ。この根っこなんかもね、面白いですよね。もう竹の神秘というか竹の生命力というかね、圧巻です。圧巻。これだけのもこの丈夫さもうすごいんですよ。この強さっていうのがね、こことか見て、これこの奥の奥まで全部こう詰まってますから、竹がね。でこの一本一本強い竹が詰まってで、これぐらいの大きなこの束なってる。これは強いですよ。これが土をがっしりと、まさに天然の要塞っていうかね、自然の力で抑え込むっていうかね、これはすごいよ。これ蓬莱竹っていうのはね、高知県では針葉竹とも呼ぶんです。山口県なんかではね、こうやって子がほら親元から離れずに親岳の近くにこう育つんで、高校岳と呼ばれたりもするんですけどね。蓬莱竹っていうのはね、この辺とか見てもらって分かるように実が割と厚い竹なんですよね。沈竹って言って沈む竹とかも書いて、水に放ったら竹は空洞が多いんで浮きますけど、これはね水に沈むとかって言われます。それぐらい実が詰まってるっていうかね、そういう竹とも言われてます。で蓬莱竹ってあんまり竹材には加工されないもんやけど、直径自体はそんな大きなもんじゃないんですけど、これ細く割ったら竹ひごとして使えるんでね、これがまたねしなって本当にいいひごなんで、多くはないんですけど、高知では小物のカゴを作ったりぼつぼつと細工にも使われている。一番有名なのが、ヒヨキの実ですね。材料として使われてるんですけど、今はある程度こういった石垣コンクリートができちゅうけどね、護岸なんかもそうです。石を積んでああいう工事をやるけど、昔はあれもなかったんでね。だからほらこっちの石垣とこっちの石垣違うもんね。だから時代がちょっと違うかもしれないよね。おとなしいね、今ずっとおとなしい川の流れ、これが一旦高知の集中豪雨、大雨になったら恐ろしい音を立ててガー流れていくんですよ。それをずっとこの竹はね、ここ守り続けた。すごいでしょ。で僕思うんやけど、これがまさに地域の守り神ですよ。どれだけ地域の人にとって頼もしかったかいう竹をこうやって切ってくれたからこそですよ。裸になった蓬莱竹を見えて、竹の力強さとかね、この竹がいかにその強いのかで、この地域で役立ってきたのかっていうのをね、ちょっと実感していただけるかじゃないかと思うんですよ。もしかしたらこの護岸工事でこれ抜けてしまってコンクリートでやるのかもしれないですけどね、できたらこれ残してもらいたかったけどね。しかし今日はびっくりしました。そこでね青々として元気にあった蓬莱竹が知らない間に
パッとここに切られてて、まあそれをね全部のけられてしまう前に発見できてよかったんですけどね。この動画をご覧の皆さん、西日本の方だったらね、ぜひねこの近くの川岸を見てください。きっとねカブタチの竹が川のこういった急流の当たるとこだとか、土地と土地の境界線なんかにも植えられたんですよ。そういったところに見ることできるんでね、ぜひ近くの蓬莱地区、東南アジアの方から渡ってきた竹なんですけどね、この竹も日本の竹と同じように注目していただきたいなと思ってます。ノーパンプノーライフ。